では早速お呼びしていきましょう。今日のサンシャインの担当は小川千奈キャスターです。よろしくお願いいたします。皆さんおはようございます。この後8時からウェザーニュースライブサンシャインは小川千奈が担当していきます。今日は日曜日ということでお出かけされる方も多いと思いますので、しっかりとお天気やこの先の気温についてお伝えしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。先ほど7時台後半にはウェザーライスリポート、いくつか紹介させてもらったんですけれども、はい、ハロウィンに向けてご飯を請求してる方がいらっしゃったんですけど、はい、結構我々世代、割とこう小さい時からハロウィンは馴染みがあると思うんですけれども、そうですね、何か毎年やったりしてることとかありますか？ハロウィンは毎年飾り付けをしていて、あ、素敵。やっぱり実家でも玄関とか飾っていたので、なんか一人暮らしになってからも物足りなくって、今だと100円ショップとかでもだいぶ可愛いのが手に入るじゃないですか。あります。だからこう気持ち一人ですけど、玄関飾ったりとか。そうなんだ、何かやってますか？何もやってなくて去年はでも何もしなかった気がして、クリスマスはでもあのせんちゃん同様、なんかこう置物みたいなものをもうちょっとでもいいから飾ってみようかなと思ってやったんですけど、いいですね。いやでも学生の時とかはなんかすごく盛り上がっていて、私コスプレとかしました？あ、したことないんですけど、あ、でもなんかやってたかも。みんなでお揃いの服とか、なんかカチューシャとかをかぶって、ハロウィンシーズンはユニバに、あ、いいな、わあ、近くだから。そう、それはしてたかも。それは大きい、うわいいな。みんなでやってましたね。いいな。そう、今ねでももう街中はハロウィンムード、ね、高まっていると思いますので、これまだね試しに作ってみたみたいな感じのコメントをいただいていたので。お化けですか？お化けなんだそうです。あ、わかるわかる。優しい。優しいもちょっとひどいですかね。でも見えますよね。見えます見えます。でも食べれば一緒ですというコメントだったんですけれども、まだ半月ありますからね、いやそれでも何かを作ってみようという、あのなんだろう、実際にアクションを起こしてくださってるのも素敵だなと思います。そうですね、そんなリポートでほのぼのしつつ、今日もお天気追いかけつつリポートもねたくさん紹介できたかなと思うんですが、はい、弘前では雨が降っている中虹が見えていたということで、ちょうどこの6時台から7時台にかけて東北地方ではだんだんと晴れていく最中で、朝の虹が見えているところがありました。すでに、雨雲も小さくなってきていたり、範囲としても変わりつつあるんですけれども、まだ朝のうちは秋田や青森など雨の残るところもありそうですね。そうですね、この後午前のうちは北海道太平洋側から東北の北部にかけてのラインで、この後まだ雨の続くところがありそうです。ですがそういったエリアも含めてこの後お天気は回復し、3連休中日もしっかりと秋晴れになります。体感としてはやはり朝と昼の寒暖差非常に大きくなりますので、この後気温の上がり具合とともにお伝えします。はい、皆さんも引き続きサンシャインもお楽しみください。この後もよろしくお願いします、お願いします。ここまでご参加いただいた皆さんありがとうございます。今日も3連休2日目ということで、晴れて穏やかな陽気となるところ多くなります。この後青空ランキングもオープンする予定です。空の変化追いかけつつ、ぜひ素敵な1日をお過ごしいただきたいと思います。 Have a nice day。 では続いてのキャスターさんをお呼びしていきましょう。大島里乃キャスターです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。この後11時からウェザーニュースライブコーヒータイムお送りしていきます。担当は大島里乃です。よろしくお願いします。今日この後のお天気と週間のお天気中心にお伝えしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あのリノンさんの SNS の更新すごく楽しみにしてるんですけど、
お休みの日は結構晴れてると出かけることって多いですか？うん、多いですね、はい、やっぱり晴れてたらどっか行きやすい、うん、行きやすいところに気持ちが気持ち的に行きやすいということで、うん、はい、なんか最近幕張の新都心のイオンさんにちょこっとお散歩行った時に、うんうんうん、なんかサーキットみたいなのができるんですか？らしいよね。ですよね。そうそう、なんかそういったこっちみたいな表示があって、うんうん、あ、なんかこんな近くにそういったところもできるんだと思って、ね、いいよね。いいですよね、うん、最近だとどういったところにお出かけしましたか？最近お出かけあ、してないですか？したかな、どこだろう。なんかあの、うん、宝塚みたいな投稿あったじゃないですか。宝塚あれ映画ですか？あ、宝、本当に舞台を見に行ったんですか？そう宝塚劇場で宝塚の劇を見たっていう感じですかね、うん、いいです ね、 ね、 いいね、いいですね、うん、東京で見れるんですか？そうそう、東京でも見られて、兵庫の宝塚大劇場あるじゃない、はい、で、あっちが本家大本って感じだけど、東京も日比谷にあって、うん、あ、日比谷にあるんですか？そうへえ、それを目に行かれたんです ね、 ね、何がいい？結構でもせんちゃんもいろいろ行ってるよね、うん、あ、そうですね、うんうん、曇りの日とかにはちょっとのこのこ行ったりするんですけど、ね、ね、何がおすすめかな？最近なんか、うん、あ、せっかくだから秋のものをやりたいなって思うけど、はい、浮かばない。あ、シャインマスカット狩り行きました。え、行った？行きました。いいな。しかもバスツアーで行きました。あ、そう。今バスツアーかなって思った。あ、ごめんなさい、ちょっと物を落としましたけど、気にしないでください。そう、シャインマスカット狩りは結構バスツアーで組まれてることが多くて、はい、なんかなんケーキのお土産とかない？なかった？いや、なんか私ワインもらいました。ワインか。ワイン。あれ飲めたっけ？そんな飲めない。飲めないんですけど。いただきますみたいな、そっかそっか、そういうさ手土産みたいなのもつくからいいよね、うん、嬉しいですね、うんうん、結構もうお客さんもグローバル化していて、そうなんだ、目の前の席の方とかすごい外国人の方でいっぱいでしたね、うんうん、そのバス内の雰囲気もすごい左右されない、うん、乗ってらっしゃる方々 で、 なんかその皆さんワイワイされていて楽しくそっか、どこまで行くの？私も山梨まで行って、山梨か、うん、富士山に行ったりとか、うん、今5合目までしか行けないですけど、うんうんうん、そうだよね、ツアーだとさ、シャインマスカット狩りだけじゃなくてね、うん、ちょっと富士山行けたり、あとワインのね、うん、工房行けますとか、そういうのでいろいろ行けるのもいいよね。そうですね、今コキアとかもバスはちょうどあって、うんうん、 そうだね、それも言ったんですけど、うんうん、今日もいろんなリポート届いていた中でリポート見ていきますと、うん本当に本当に本当にね、本当にね、怒りたくもなっちゃうわよ、なんかリポートがリノンさんみたいな、ね、みたいになっちゃうじゃんね、本当に、ね、こういう時だけ静か何も言わないで静かですよいたずらじゃない、もうミスです、ミスこちらね、コキアが綺麗なコキアの時が、うん、多分日立海浜公園ですけど、うんうん、やっぱりコキアも見ごろで、紅葉とかもすごいもみじ狩りぴったりなところが多いんじゃないかと思います、ね、早いね。お天気もすごい今日はいいお天気なので、うん、この後もお出かけリポートなどご紹介するタイミングもありそうですね。そうですね、今日は本当に3連休の中でも一番全国的によく晴れる一日となりそうですので、秋晴れのもと秋の行楽楽しめるところ多くなりそうです、はい、ぜひぜひ何かね行かれた際はお裾分けしてほしいなと思います、うん、はい、この後もぜひお出かけリポートなどお待ちしていますので、11時以降もご覧ください。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ここまでウェザーニュースライブサンシャインをお伝えしていきました。今日もたくさんのお出かけリポートなどありがとうございます。この後引き続きリノンさんと最新のお天気やお出かけリポートなどお楽しみください。では今日も素敵な一日を、皆さんごきげんよう。この後14時からはウェザーニュースライブアフタヌーンのお時間となります。担当するキャスターさんお呼びしていきましょう。今日は時田瑞希キャスターです。こんにちは。この後時刻14時からウェザーニュースライブアフタヌーンを担当します時田瑞希です。今日から明日、そして週間にかけてのお天気も詳しく見ていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今日は10月13日でさつまいも
の日なんですけれども、うん、番組内でアンケートねさつまいもでしました、はい、好きなお料理はということで焼き芋スイートポテト大学芋さつまいもの天ぷらの4択なんですけど、うん、あ全部好きだよねわかるこれさ選びがたいんですよ、うん、確かによかった私最近毎日焼き芋食べてて、うん、あ、そうなんです、うん、あの冷凍焼き芋にハマってて出た最近流行りなのかな、いや今まで冷凍焼き芋なんて見たことなくなかった確かになんか最近スーパーとかで売ってたりするよねそうあれが大好きでめちゃくちゃ美味しいえそれ冷たく食べるのあなんか自然解凍したらちょっとひんやりして、うんうんうんね、アイスみたいな感じでも楽しめるし、うんうんうん魚焼きグリルとかで数分焼いたらもうホクホクだよね結構釜で焼いたみたいなホクホクを再現できるってことねそうあの普通のさつまいもから自分で焼き芋作ろうと思ったら結構時間かかるじゃん、うん、そう大変だよねそう、うん、そういう冷凍焼き芋あるとめちゃくちゃありがたくてそうか朝ごはんとかにいつも食べてるいいね、うん、のんちゃんはさつまいも食べてる最近そうだから最近食べてなくて、うん、でやっぱり調理が大変じゃないあ固いし、ね、火入ったかなとかさそうそう、うんうん、切るタイミングでさまだ固い状況とかさあるからちょっと冷凍焼き芋が詳しく知りたすぎてースーパーに売ってるのってあんまちょっとしか入ってなくないあでも確かに 2,3 本しか入ってないのとかが多いかも、大容量買うのもうまとめてたくさん買ってる、うん、それをね何パックか買って自宅の冷凍入れといて、うん、その時の気分で冷やし焼き芋とさバニラアイスとかつけたら絶対美味しいよね。ね確かにそういうアレンジとかもバター乗せたりとか、ね、とかねしたいよね。そういうの美味しいんですよね。じゃあもう焼き芋になってるものを冷凍してて、うん、あそうってことだよね。それを冷やしたままでも食べられるし、うん、温めても食べられるし、ちょっと焼いても食べられる。そう。食べたい便利なんです便利本当便利だね それはすごく食べてほしい、ね、ぜひちょっと見かけたら食べてみたいなと思います、うん、さあそんなさつまいもの日でしたけれどもいいお天気で連休中日なんですけれども、はい、こんな過ごし方もできるんじゃないかな、ねこちらゴーカートかな北海道空知郡でしてる、いい天気ですね。なんか幕張にもこういうのありません？そうなんかね、イオンモール、あの新都心のイオンモールにあるらしくて、さっきせんちゃんがクロストークで本当教えてくれて、行くイオンモール新都心。イオンモール結構行く。うん、あ本当？そうか。すごい大きいもんね。ねでもこれはやったことなくて、うん、のんちゃんとか好きそう。うん、ね、うん、そうだからまだなんかねオープンはまだなのかな。そうなんだ。なるほどね。気軽にね近かったらできるしいいよね。確かに。なんか若干ね、うん、子供も多いのかなみたいな。え、わかる。行っていいですかみたいな。なんかノリノリで行ったらそう自分の半分ぐらいしか身長がないちっちゃい子がいっぱいいてごめんなさいってなる時あるから、ねね、わかる。行っておいで行っておいで楽しんでみたいな。そっちの方なのかな。もう25そうそう、もうお姉さんが邪魔するわけにはいかないからそう思ったりするんだけど大人でもね、うん、楽しいですよねこういうのねやるとね。今の気温とお天気最高じゃないですか、うん、ねえ今日も本当にいいお天気ですのでうん、すごいこうやってお出かけ出したりあとお祭りリポートも多かったりとかありましたのでぜひこの後もね、はい、お出かけ楽しんでいただけたらと思います。アフタヌーンの時間中もお天気持ちそうですね全然ね。そうですね、うん、晴れるところ連休中日の今日も多くなっておりますこの先だんだんと宮崎県付近などは雨雲がかかり始めるところも夜にかけて出てきそうですのでそういったお天気の変化なども含めてアフタヌーンでも確認していきましょう。はい、この後のアフタヌーンよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあここまでウェザーニュースライブコーヒータイムを3時間お送りしていきました。皆さんお付き合いいただきありがとうございました。この後も引き続き最新の気象情報を確認しつつ連休中日ですねぜひお出かけなどお楽しみください。それでは皆さんごきげんよう。